こんにちは。井原哲夫です。今日はですね、昼間、日中、東大本郷の小芝ホールというところに行っておりました。なんで行ったかというとですね、不登校ということをテーマにした公開講義というか、イベントというかね、トークイベントですかね。がありまして、まあ、それを、見にというか聞きに行っておりました。で、基本的にはですね、安富歩さんという、東大の教授さんと、あと清水さんというおっしゃってですね、ひとつき万冊という YouTube サイトをやってられて、まあ、基本的なお仕事は、アニメ、漫画、ゲーム系の人材派遣会社の社長さんなんですよね。で、その方が、母子家庭で、しかも中学からずっと不登校で、まあ、今は、社長さんとして、なんか年収1億以上というようなことで、その、なんていうんですか。不登校で、なおかつ、シングルマザーさんに育てられたってことで、まあ、うちもですね、僕がシングルファーザーで、子供が、まあ、まあ、不登校途中からね、中学校からなったということで、まあ、そんなところでね、YouTube チャンネルを拝見するようになって、まあ、いろいろ、勉強させていただいたり、勇気をもらったりしてて、まあ、その方が、イベントの主催者になられて、今回の不登校というテーマのイベントを、まあ、東大で、やられるということで、その、安富さんという、前回、違う、先日、今年読んだ本の中でもう一二を争うと言って、ご紹介させていただいた、幻影からの脱出という本の著者の方ですね。経済学とかがご専門のようなんですけどね。今日は不登校がテーマということでお話をされてました。で、結果論を先に言うと、まあ、不登校、まあ、最近もうね、かなり人数がいるってことで、結構、問題視はされてますが、実はですね、これ、まあ歴史というか人類史というと大きいかもしれないですけど、まあ、この近現代史の中で、まあ、不登校児の方が出てくるのは、彼らが、次の時代の先鞭をつけてるっていうかね、次の時代を見てる、より、こう、未来志向の人たちじゃないかっていう話ですね。未来志向って言ったんですけど、とりあえず、学校って今あるシステムそのものが、まあ、日本の場合は、明治維新以降、この150年の、国家、ネーションステート、国家という、国民国家か。国民国家という、近代のシステムの中の、まあ、一つの、かつ重要な、セグメントって部分だったんですけど、まあ、近代というものが、明治維新以降の近代が今終わりつつあるんですよね。かなりそういう大きな歴史の転換点なんですよね。で、そこでもう、不要になりつつある、旧来の、明治維新以来の国家のシステム、の象徴として学校というものがあって、そこに拒否を感じるっていうのは、ね、まあ、当然ではないと。で、逆にそのおかしなシステムに対して抵抗している不登校の子供たちっていうのは、まあ、言えばガンジーの、非暴力抵抗っていうんですかね。まあ、あれと同じではないか。だからみんなでもうね、ちょっと応援していく必要がありますよっていうのは、まあ、そんなお話だったんですよね。あ、なるほどなぁと、結構、思って、
なおかつ、おーっていう感じでね、結構、なんていうか、まあまあ、入ってきました、その話はね。歴史の転換点で、とりあえず、旧来の一つの象徴である学校というものの役割のまあ終わりっていうのがまあ見えてきてるってことですよね。そこに違和感を感じるっていうのは、まあ、例えば50年、100年後から見れば、それはまあ当たり前だと。それまでの学校に対して疑問を持ってないのは何だっていうような議論が多分ね、50年、まあ、50年いかなくてもね、10年、20年後に多分、なされる可能性もあるんでね。こういう話をしても、わからない人はわかんないかもしんねえなぁなんて思いつつ、今ちょっと。思いましたが。まあ、そういうお話でございました。まあ、あと、うちの子に限って言えば、まあ、そうだね。中学1年の2学期からですよね、学校行かなかった。まあ、だから、うん、そう。もうお疲れさん。っていう感じですよね。まあ、どこまで理解してあげたかっていうと、ちょっとまあね、自分的にも、ああ、もうちょっと理解してあげればよかったなっていう部分もあるんですが、そうですね。一回ここで切りますかね。この話多分長くなりますね。なんか今話し始めて、ちょっとだけ話し、導入部かなと思ったら、もう7分ぐらいになっちゃいますね。そんな感じで今日は、東大、行って、帰ってきてほぼ夜になって、夜ご飯食べて、なんやかんやで、もう、12時近くになって、11時半か。まあ、12時半か。になってしまったという感じで、今日ってこの昨日ですよね。時計の上だね。まあ、そんな感じで、東大本郷でのイベントに行ってきたというお話、ようやくって感じですけど、でございました。まあ、そんな感じで一旦これで終わりたいと思います。ありがとうございます。